じゃ前でもと入る。大好きだよってね。せな君のまだこれから来る。悲しそう。今日のご飯それ？暑いの来るからちょっと。おお、美味しそうだね。大根も食べる。大根カットしようか。あれだ。うわ。大根は？大根いらない。ちくわ美味しいわこれ。うわー、美味しそう。イエーイイエーイ。どうしよう。ダメだよ。もったいないおばあ。